皆さんこんにちは、まゆです。今回の動画は私のかわいいトランペットちゃんをメンテナンスしていく動画です。この日はとても運が悪かったので私の顔がちょっと不機嫌そうですね。この時なんで後ろを確認したのか自分でも分かりません。黒パンツに黒色の T シャツ、半袖を着ています。こちらが道具ですね。冬なのでこの格好はとても寒かったです。まずは風呂置きにお湯をためます。タオルを忘れたので取りに行きました。こうやって見ると髪の毛がすごいプリンですね。プリン超えてアポロですね。なんか毛先メッシュみたいな感じで意外といいかもしれない。まずは缶を全部外していきます。お湯のためてある風呂置に全部入れておきます。あ、ちなみにこれ私なりにやってるのでもしかしたら間違ったやり方かもしれないのでご了承ください。なんかここが違うっていうのがあったら、全然コメントで教えてください。私もあんま分かってないので、はい、独学でちょっと掃除させてもらってるので。まずはトランペット本体の方の管という管の掃除をしていきます。ブラシでこすったら缶の中を水で流すっていうの流れですね。水滴がついた場合はなるべく早く拭いています。続いて取り外した管の方から洗っていきます。ぬるぬるのオイルを塗っていきます。これで缶の抜き差しがスムーズになります。こちらの管は手前から3番目のピストンを使った音を出すときに重要となる管です。何やらカメラを気にしています。録画できてるか確かめたかったみたいですね。こちらは先ほどのローションのようなものよりちょっと固めなものをスライドグリスって言うんですけど、リップクリームみたいなものを缶に塗りたくって、こちらもまあ少しスムーズに抜き差しができるように、だけど簡単に抜けてはいけない缶ではあります。なので固めになっております。こちらの缶は音全般のピッチを調整するためにもう最も重要な缶となりますね。こちらの缶はトランペットを持って手前側、親指をかけるところがある感じですね。こちらは手前から見て1番目のピストンを押してる時にピッチを調整するために必要な感じです。今こちらはトランペットの中央部分にある缶をメンテナンスしてますね。トランペットのおへそかな。
ぬるぬるすぎて落としました。皆さんもそろそろお分かりだと思いますが、先ほどの管は手前から2番目真ん中のピストンを押した時にピッチを調整するために必要な管となっております。そして今これはピストンを掃除してます。前のトランペットはピストンが壊れてしまったことをきっかけに新しいトランペットを買ったので、まあ、一番壊れやすく音に響きやすいと思うので、まあ、トランペットの中で一番重要になってくる部分だと言っても過言ではないかもしれません。救急車が鳴ってますね。この日は運が悪い日だったので自分のお迎えかと心配してしまいました。ちなみにピストンは手前から数えて 1,2,3 番となります。ピストン一つ一つに数字が彫ってあるので、数字をマウスピース型口の方に合わせて入れないと音が全く出なくなります。こちらの塗っているオイルは先ほど使ったやつよりも粘性が少なくサラサラとしたオイルとなっております。どうしたのでしょうか。眠たいのかな。おしっこに行きたいだけでした。はい、やらかしました。カランとシャワーを間違えてしまいました。はぁ、泣いた。これからサムネ撮影が始まります。ちょっとお下品ですね。余談ですが、膝に性別が出やすいと聞きます。男らしい膝、女らしい膝とあるそうですが、私はどっちなのでしょうか。綺麗に水滴を拭き取って終わりとなります。このガニ股、下品ですね。ということで、ご視聴ありがとうございました。また見てください。いい夜を。